こんにちは、チャッカーマンです。今日はですね、ホテル京阪、八丈口にやってまいりました。京都のホテルですね、ゴールデンウィーク真っ只中ということで、だいぶね、外国人の人も多く人気のホテルになってるみたいです。ということで、ルームツアー行ってみたいと思います。はい、ということで入って右側、今ですね、ハンガー掛けがあります。ここに、コンパクトに、靴のケアセットが置いてある形ですね。で、室内用に、スリッパがここにあります。で、1階にですね、アメニティ類を取るところがあるんですけど、そこにも使い捨てスリッパの用意がありました。はい、では荷物置きですね。はい、ということで部屋はこんな感じです。ツインルームですね、3階の部屋でした。はい、っていう感じで、ここには、リビングスペースがありまして、椅子が2個と、机が置いてあります。で、アメニティは、1階で取ってくるような形で、これは何なんだろう、ヘアデザインワックス。ちょっとね、私には不要の、ハゲ坊主の私には不要なものを取ってきてしまったんですけど、ヒゲ剃り跡のケアだったり、ウォッシュリキッドだから、まあ顔とか洗う用の、液体洗剤になってるんだと思います。で、歯ブラシと、カミソリですね。はい。で、あとはファブリーズ的な、ものがここにあります。ティーミスト、はい、というものがありまして、Wi-Fi は部屋ごとに設定があるんですね。で、あとはなんか告知系の、ものがありまして、大浴場が1階にありまして、15時から25時、6時から10時まで入れるようになっております。で、あとはセルフロッカー、ロッカーなんかもあるみたいで、これは無料で、使えるみたいです。で、チェックインの日からチェックアウトの24時まで使えるようになってみたいです。で、あとは、1階に電子レンジがあったり、マッサージチェアですね、製氷機、ランドリーコーナー、自販機があるみたいです。テレビは多分ね、館内の案内があるんじゃないかなと思うんですけど、まあ、こんな感じで、ホテルのインフォメーションであったりとか、ミラーリング、スマホのミラーリング、 YouTube 最近ついてるホテル多いですよね。あとランドリーの利用状況、大活躍。ちょっと、ね、映像映ってるか分かんないですけど、3台あって3台とも、利用中だそうです。大浴場は、あ、今ね、空いてる、空いてるみたいですね。で、あとはレストラン、レストランはまあ今稼働してないので空いてるようになってますね。で、あとはこの辺は、これはライトですかね、ちょっとコンセント抜けてますけど、ライトがあって、電話があって、ティッシュ、これは時計置きとかですかね。で、メモ帳があると。で、お茶ですね、これもなんか京都らしいおしゃれな、湯飲み茶碗がありますが、お茶もね、下で1階で取ってくることができます。で、これは、レビュー用の QR コードが置いてあるみたいですね。タップヒアって、これなんだなんだこれ、レビューアース、当店についてご意見を聞かせてくださいっていうアンケートですね。この下が、セキュリティボックス、ここが多分ね、冷蔵庫になるんだと思います。冷蔵庫は冷えてますね。あとは、まあ、こんな感じでベッドがあるんですけども、ベッドもなんかだいぶ高いですね。おお、ちょっと高めのベッドです。この下の台も高さがあり、マットレスがこの大きさでありますね。おお、シモンズです。シモンズのマットレス使ってますね。バスタオルとタオルは部屋にあって、大浴場行くときは、部屋のタオルを持ってってくださいということ
ートでした。ナイトウェアですね。この辺の、を使って、いいみたいです。ベッドはワンピースタイプですね。セパレートタイプではないですけど、ワンピースタイプです。で、枕元の、まず電源周りでいくと、コンセントが1つと、USB ソケットが1つついてます。で、マスターの、これ電気かな？これで一気に消せるように電気がついてまして、あとね、エアコン類とか、アラームとか、全部ね、このタブレットで操作できるようになってます。ちょっと暑いんで、おお、これはすごいな、いいな。こんな感じで、設定できるようになってます。エアコンであったりとか、アラーム、全部ね、このパネルで、操作できるようになっております。はい、ということで、あとは、水回りですかね。前に空気清浄機ですけども、これはナノイーなんでパナソニックですね。パナソニック製の、空気清浄機がついています。はい、ということで、お風呂周り行ってみたいと思います。じゃん、こんな感じですね。まあ大浴場があるので基本ここのお風呂使わないかもしれないんですけど、トイレもねかなり綺麗な、ものがついてますね。このウォシュレットもついてまして、大小エコ小結構ね新しいタイプのものだと思います。はい、ということで、G 経験者の私はトイレの紙質チェックですね、行ってみたいと思います。これはね5段階中の3かな、標準的な硬さだと思います。めちゃめちゃいいっていうわけでもないですけど、まあ硬くもなく柔らかくもなくっていう紙質だと思います。ということで、あとはシャンプーコンディショナーボディウォッシュ、これは花王の業務用のものみたいですね。もう一通りついておりますと。で、あとはドライヤーですかね。大概テスコムかパナソニックか、ここは、パナソニック製のドライヤーがついておりました。はい、ということで、あとは石鹸系は洗顔手洗いフォーム、まあ、最近一緒になってるの多いですよね、と、あとコップで、アルコール消毒がついてます。で、これで珍しいですよね、この蛇口、こんな感じで水とお湯が流れるようになっております。はい、ということで、一通りできましたが、こんな感じですね。非常に、シモンズのベッドもあって、大浴場もあって快適に過ごせそうな設備が整っています。チェックインは15時からで、チェックアウトは11時だったと。はい、ということで、お風呂に入ってまいりました。ですね、非常に広かったですね。で、夜は夜中の1時までなんですけども、
12時半に行ったら誰もいなかったですね、貸し切り状態でした。で中は、洗い場が内湯とで外はね露天風呂って言ってもあの外が見えないんですけど外気が、まあ、外にあって囲ってあるような形なので、外気に触れながら入ることができるちょっとした露天風呂みたいな感じになってます。なので5月とかだと外気がこの時間だと冷たいのですごいねあのお風呂入って、外気よくしてみたいな形で気持ちよく入ることができました。で1階には、アイス、ですね1泊につき1人1本みたいな形でアイスが配布があったり漫画が借りれるようになっていたりあとねドリンクバーがありましたんでこれはねちょっと良かったなと思って意外なものを発見して夜中にちょっとねカロリーカルピスとアイスを食べて、カロリー摂取してしまったという状況になってますが非常にいいサービスがついておりますのでぜひね泊まられた方は利用してみてください。はいということで、ぜひね泊まりに来ていただければと思います。どうもありがとうございました。